も刺さず立ちすくむ僕ら、逃げ込んだ屋根の下で暗い空を見つめてた。時間だけが遠ざかるノイズのような雨音の中で、傷つかない言い訳を君は探し続けてた。枯れるほど泣いて、飽きるほど泣いて、それでも足りないほど泣いて、都合よく流れる悲しみの雫、その涙は誰のもの。